完全にこんばんは、キモさんです。7月の3週、ゴールドカップを決勝で負けたのかな、確かそんな気がします。さあ、日程進行でどんどん後半戦進んでいきましょう。今のところディビジョンプレミアリーグも1位ですから、もう終わるかな、そろそろもう終わるかなって、もうそろそろ終わってくんねえかなと思いながらやってますね、もうね。はいはい、終わってくんねえかなと思ってるけど、でも正直この5年後のチーム状況も楽しみですけどね。本当に世界ランキング1位とか揺れ取れるんじゃないかなってそう思っちゃいますね。さあ、日程進行ばっかり進めるだけじゃいけないと、ちゃんと休みを入れないと後半戦戦えなくなっちゃうぞって言われちゃったら困っちゃうぞ。ここですな、この2戦で休みを入れまくろう。よし、さあさあさあ、もう1000を超えたからな。さすがに1000を超えましたから、もう何でもできますよ。もうなんならもう1個球団を運営してもいいぐらいですよもう2個ぐらいできるよ、多分500億ぐらいだからね。全然できますわ。うん、はい、 OK です。そろそろ新人でも発掘しようかしらね。誰かいるかな、新人。スパイシーカリーが来てくれればないんだけど。プロモーション、そうね、今年は J1 のやつしかないからあんまりあれですけども、マドリード FC とのついに首位攻防戦がありますね。これ楽しみですな。シニアデーにして、どうしようかな、シニアデーぐらいにしようか。浦和はサイン化何枚しとこう。浦和戦でラッピング車両も入れちゃおう。うん、これでいいだろう。いやー、この間クーラーつけっぱでどっか行ってましたね本当にクーラーつけっぱで出かけたのは今年の夏初めてですね。本当にちょっと気をつけなきゃな、今後。でもクーラーって諸説あるよね。つけっぱなしの方がいいとか、つけっぱなしで、ちょいちょいつける方が実は起動時の電力っていうのがすごいから、損するみたいな、そういう話もあるよね。インターナショナルカップの総集編で特集組まれてましたよ。特集組まれたらしいです。すごいね、特集組まれてるってことは相当活躍したってことでしょ。はいはい、2人か。うん、インターナショナルカップ終了、予選敗退、あららら。結構最近は予選は結構好調に突破できてたのにね、今年はできなかったか。じゃあ発掘しますか、若手発掘。なんだろうな、スパイシーカリーいねえな。スパイシーカリーがいないとやる気起きない。もしくはパンツマン、パンティーハンティングをやってるような男からの情報しか僕は信じれないな。とても偏った情報。さあ、ギブ強い、キブ強いな。キブすげえな。てかミラノか。大会情報、ミラノもなんだかんだ強いっすね。負けてらんねえぜ。おし、ロナウド。おし、ロナウド、2点。でもこの3位ミラノさえも圧倒するほどのこの能力差に、あとはマドリードだけですよ。よしよし、勝ち放題ですわ。大会情報、これで2位と3位の差はだいぶ離れた。まあでもここで1位取らなきゃしょうがないからな。要は次のマドリード FC との勝負で勝たないと意味がないっていうところだ。大変だな。もう勝ち点お互い2位ぐらいもらえねえかな。今日は試合しませんっつって、お互い勝ち点2位みたいな。まあ向こうには得がないから多分しないだろうけど。あら、みんな調子悪いわ。どうなってるのかしら。こうかな。那覇さんをちょっと使いたいくはあるけどね。まあ、いっか、みんな絶好調だし。よいしょ、さすがに勝つべ。ロナウド、今年はロナウドが得点を取りそうだな。リベラーニが逆に抑えてるなと思ったら早速2点。あ、ハットトリック、
あっという間のハットトリック。早かった。抑えてなかった。全然抑えてなかった。トロフィー獲得。祝リーグ戦500勝。おお、500勝したのか。これがトロフィーってことは多分リーグ戦1000勝もあるんだろうな。しんど。今やっと半分なの。何十年やんなきゃいけないんだよ。こんなしんどいことあるのか。さあ次はマドリードとの試合かな。はい、パブリックビューイングです。ここ勝てたら結構でかいけどね。ここを勝てるか勝てないかでだいぶ試合の今後の違い、今後だいぶ違うんじゃない。ここを勝てるか勝てないか、それが非常に重要なんじゃないかと思っています。こんにちは。こんにちは。じゃあこれでいきましょう。試合を見よう。勝つぜ。全世界のサッカーを愛する皆さん、こんにちは。天気は快晴。これマドリードだよね、多分ね。観客の熱気に包まれて。すごいな、やっぱすげえ球場でやってんだな。マドリード FC 対サセボ。ワールドプレー。サセボって言われた。空気吐くような声でサセボって言われた。安塚さん。安塚さん、本物知らねえな。サッカー中継見ねえからな。今日も今日とて時間が余るとハンドスピナー回しちゃう。みんなに聞かせてあげたいこのハンドスピナーの音、シュルシュルシュルっていう、この本当にいいハンドスピナーはシュルシュルって音が出ないらしいですね。無音でずっと回るらしいです。さあカガシャビアロンソ、セリフィオラモス、すごいねやっぱり。さあ行きましょう。もうすでに3秒経ってる。マドリードも強いんだよな。まあフィジカルでも勝ってますし、ディフェンスも同じぐらい、メンタルで勝ってて、タクティクスでは圧倒的に勝ってますね。やっぱうちの戦術理解度というのはすごいですからね、やっぱりね。ベルベットパス4、後ろにしてくれ、前か。そう、おお、足ないぞ大阪さん、さすがだよ、さすがですね。さあイズマイルフが変なパスした。これをクバチが取って、ミクリアが出てきた。ミクリエが抜けた。これを前にパスした。さあ、これをバエが取る。爆撃バエがシュートを取れない。さあ、しかし、ここ、イズマイロフが。なんだ、そのシュートは。イズマイロフ、なんだ、そのシュートは。お前こそ、なんか、スナイパー的な攻撃をしろ。なんだ、それは。クリアさんのコーナーキック。なかなか。イズマイル攻撃のみなんだけどな、ディフェンスができないな。おっと、ここで池本さんがカツカット。しかしこれが通ってしまうのか、通ってしまいそうだ、通ってしまった。それをテクニカルタックル、池本さんが一人で頑張ってるな。おお、なんだ今の。池本さんが一人でディフェンスしてる。 OK、 右にはたく、はたくっていうんだね。セルヒオラモス、うまく体を入れました。おし、ナイス佐々木さん。おし、イエロー入らない。これが佐々木のやり方、これが佐々木のやり方。さあチャンスになりました。さあまずいよ。おし、ナイス。さあこれが1点入るような勢いになってきそうな気が。なかなかディフェンスが。よし、とりあえず前半も後半も何もなしと。やっぱりライバルというにふさわしい試合展開ですな。さあ後半こそは試合を進めていきたい。20億あげるから 1点取れねえかな。20億あげるから、20億あげるから1点くれ。結構ミクリアとクバチで回しっぱなしだな。押し抜けた、前に来た。ロナルドが取った。さあロナルド抜けた、ロナルド抜けた。これをパスする、クバチがパスし損ねるが、これをバエが決めると。さすがだ、さすが爆撃。よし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 、後半始まってすぐの先制ゴールですからね。向こう的にもだいぶもうやんなっちゃうっていう感じじゃないでしょうか。そんな感じじゃないか。
スをつないでいきます。シャビアロンソ、マドリード FC、 セルヒオラモス、おお、シロナがカットした。守備の面も貢献できるな。さあ来たよ、テクニカルトラップレベル5。クバチがそれを、クバチが、あー抜かれてしまった。あのクバチが、フィジカルのクバチが、あらあらららら、すげえな。こっから決めるか。あの川口さんが翻弄されたってすごいぞ。じゃあキーマンに渡そう。間違いないんだからキーマンに渡しときゃ。ベルベットパスレベル5、これがいいパスか、いいパスになるのか。お、さらにテクニカルトラップ4、技の応酬、サスデボの技の応酬。さあキーマンに渡るか。渡った、今のキーマンだっけ。さあこれがイズマイロフ、オッケーノーオフサイド、オッケーノーオフサイド。そう、外人が3人とも喜んでる。オッケーオッケー。なんていうパワー、なんていうサッカー。よしよし、勝つる。残り15分をどう耐えるか。このまま終わってくんないかな。20億あげるから、20億あげるからこのまま上がってくれ。20億あげる。おーし、ナイスナイス川口さん。これはここ勝てるとでかいよ。あとはもう、あともうキープでいい。いいよ、ロナウドキープしろ、ロナウドキープしろ、10分キープしろ。いいね。あー、2人に囲まれてる、まずい。おーし、パワープレーでぶっ潰せ。お、ここでの一塁のファウルはだいぶいいんじゃない。時間潰せるぜ。これは時間潰したべ。ロナウドがいった。うわー、カシージャス、うーし、天王山勝ちました。後半に試合が動いたな。天王山勝ちました。これでだいぶ差は慣れたんじゃない。5点差でも、まあ今試合数11だから、今やっと半分か。今半分です。半分で5点差ですからね。今やっと半分か、長えな超長えな、こんな長いの、すげえな。全然油断できんね、そうなったらね。今やっと半分終わったんか、そんなことあるまああるか、ザラにあるか。ちょっとここらで武藤君のデビュー戦でも行ってみたいね。あ、そろそろ店長出してもいいんだけどね。店長出すか、そろそろ。一回池本さん休みで。うん。あとはまあ気を使わなくてもいいかな。すごいなあ。あと誰か、クバチがそろそろもう一個。得点、お、あと 20% か。これでなんか名前もらえるんだな、クバチな。名前欲しいな。何になるんだろう、爆撃機、疾風、クバチは何になるんだろう。お相撲さんお相撲さんと呼ばれるお相撲さんと呼ばれるミッドフィルダー、神の領域に近づくお相撲さんと呼ばれるミッドフィルダー。かっこいいじゃない、いいじゃない。はいよ、お相撲さんか。よしよし、オッケー。そろそろこの何十億の資金を使って何かしたいけどね。ん、イルカさん、あ、中鳥さんへのやばい薬、はい、ありがとうございます。スカウトリストなんか最近見たことないな、見てみようかな。まあ、スカウトする必要もないんだけどね、別にどこが足りないというわけでもないし。一回見てみるか、お試しに。そういえばあのエレって選手はペレの、ペレみたいな選手らしいですね。知らなかったです。
岡崎も取れるよ。うん、外国人選手役。うん、まあでもまああんまりって感じか。ラーすごいな、神じゃん。お、世界を虜にするであろうフォワード、これはすごくすごいんだろうな。ラー、神様の名前だもんな、ラーってすごいな。スパーク、本当にスパークしてるなすごい、髪の毛スパークしてから、なんかすごい残念そうな顔してるもんな。もうって顔してるもんな。スパークしちゃったよっていう。ブロマン、すごいね。やっぱいろんな選手がいるな。すごい。フェリーラ。うん。イタリアのコーナーバック。すごい選手いっぱいいるな、やっぱり。だ、外国選手枠がもう余ってないからね。ごめんなさいね。本当に申し訳ないと思ってるよ、僕は。みんな外国人選手じゃなかったらいいのにね。なんでみんな外国人なんだろう、サッカー上手い人は。なんなんだ、本当に。変わらすと。日程進行。本当に外人ばっか、サッカー上手いのは。もう嫌になっちゃうわ。ロボンテンシェリ。コントロールフリックレベルになぜ使い豪徳。こう、薄れてきた。薄れてきても、なおもやれ。来た、中鳥さん。調子良くなっちゃいました。やばい薬なんだろうな、本当にな。人間の疲れが一瞬で取れるって相当やばい薬だよ。そこの、だから、交感神経みたいなのが麻痺してるってことでしょ。それがすごいよな、やっぱりな。ちょっと狂いすぎてるよな、薬として。まあ、ゆりかさんってやばい女だからな、結構な。私昔から応援してたんですアピールがすごいからね、やっぱりな。非常にやばい女だっていうのは分かってはいたけども、今後彼女をどう生かさず殺さず暮らし、やっていくかな。さあ、アンカーからどうするか。レジスタにしたいのか。パス2にしたいのかな。パス2か。で、ここら辺だな。川口さんのコンディションを特別調整でどうにかするしかない。あとは、どこだろうな。あ、ここか。平塚さんがプレイメーカーからなんか一個変わり、司令塔になれるか。フィードが上がればいけるな。OK。ついにうちにも司令塔が来るぞ。今まで司令塔をいなかったけど、ついに司令塔が来る。逆に司令塔がいなかったのにこんなにも強いチームになれたのは奇跡としか言いようがない。ワンフォーレ甲府です。これでいくか。クバチ絶好調だな、使いてえな。こうかな。うん、佐々木さんのメンタルが強ければすごい人なんだけどな。なんでメンタルなんもないんだろうな、佐々木さんはな。タクティクスはすごいんだけど。これでいきますか。うん、店長の方がもう強いのかな。店長の方が微妙にまだ弱いか。やっぱ池本さんすごいからな、チーム束ねてっからな。あら、1点取られた。あら、1点取られたよ。まずいよ。おーし、同点。おーし、逆転。あぶね、すごく危ない試合展開。よしよし、オッケーオッケー。ロナウドが2点取って逆転勝利と。はいはい、オッケー。もうすぐ8月も終わるか、早いな。ってなると9、10、11、12、あと4ヶ月か。早いね、あと4ヶ月でもう全部終わり。今年、いや今年どころか下手したらもうこれで全部終わるかもしれないからな。それを考えると非常になんか早すぎるというか、
いやでもやっぱ分からんのがプレミアリーグディビジョン1はまだ荒れるかもしれんな。後半すげえ荒れる可能性あるからな。まあ俺は全くプレミアリーグのことを理解はしてないけども、後半荒れるというその予想は俺立てていこう。やつらは後半から荒れてくるぞなんだって。前半はあくまで全て剣の状態、そうチーム状態を見極める下見の段階だったのさ。強化の練習は期待できる。プロ意識がマリノス伝わったみたい。やった、よしよし。誰か来た。どっちかな、デストラーデかな、カリームかな。デストラーデだ。ん、カリームのやつだ。どうした、アムンソン。うん誰、どこのチームをこの人は率いてるんだろう。どこなの、ダルハラムだっけ、アルダラムか。アルダラムもなんかよくわかんないし、アルダラムどこにあるのかもよくわかんないしさ、みんなわけわかんねえよ本当に。もうみんな嘘ついてる、みんな嘘ついてる。大人たちはみんな僕たちに嘘つくのさ。どうしようかな。とりあえずロナウドやっとけ、間違いねえだろ。あでもロナウド意外と売れねえんだよな。ロナウド意外と売れねえんだよな。あ、売れた。吉尾先生のおかげで大成功って言われた。売れた売れた。OK、大成功。飛ぶように売れています。飛ぶように売れたんだ。飛ぶように売れた。未だにその表現俺よくわかってないんだよね。飛ぶように売れるって何なの？飛ぶって何なんだろうね。麻雀用語なのかな？もう飛ぶ、もうあの得点ゼロになるぐらいの勢いでバーンってすごい勢いだっていうことが、飛ぶように売れる。単純に飛ぶっていうのは勢いがあるっていう動詞なの、ん、そういう形容詞なのかな。飛ぶように売れるの、飛ぶの語源知りてえな。飛ぶように売れる、麻雀なのかな。なんか麻雀な気もするんだよな。最近麻雀やってるからそう思ってるかもしれないけど、飛ぶように入れるの、飛ぶは麻雀用語である。丸か×か。これいい問題だな。これいい問題だ。ちょっと誰かに今度出そう。友達に出そう。月間ベスト11。クリスチアーノ・ロナウド。ロナウド・バイ・イズマイロフ。ディフェンス、あ、ついに川口さんが抜けちゃった。ロナウド27号。アシストランキング、バイ・クリスチアーノ・ロナウド。ロナウドすげえな。リベラーニが逆に16ゴールしか決めたいのは何なんだろう。どうしたんだろうか。そんなことより大迫。大迫半端ないって。バエエンド。エンドミッドフィルダーで19ゴールってすごいな。よし。超積極的な守備指導力。やったやった。もう積極的だよ、もう。もう家に押しかけるよ、俺は。積極的だから、もう。家に押しかけて、ディフェンスしようよって言うよ。積極的だからね。さあ、マンチェスターユナイテッド。マンチェスターとの試合は盛り上がるべ。マンチェスターとの試合は盛り上がっていこう。リバプール。リバプールも盛り上がるだろう。来場者プレゼントだな、もうこれな。横浜マリノス。あと何試合うちでホーム戦があるのか分かんないからな。何試合あるんだろうか。日程確認で見れるか。結構あるな。4、5、6戦。6戦か。ってなると、あんまり、まあこの辺は使えるか。この辺をガンガン使うべきか。4回しかできないな。まあいっか、この辺ガンガン使ってみるか。とにかく集客してみよう。外国の選手が来るときはすごく人が集まるけど、日本人同士はあんまり集まらない。それがかわいそう。クバチからベルディに来た。ベルディに来た、来ちゃったか。ベルディな、ラモスとかな、武田とかな。その時のベルディしか知らない。大雪の配布。
チーム最年長中山さん、よしよしよし、大成功じゃないんだ。投資伝わんないのかな、もうわけわかんねえな。そうなると1で一番投資あるんだけどな。マンチェスター、マンチェスターは強いか、強そうだな。マンチェスターは嫌ですね。このままいきましょう。ゴー、オッケー。ああ、ゲブ出ちゃった。よし、ルーニーもいねえぞ向こう。エバートにいるぞ多分。クバチがレッドカード、あら、スコールズのフリーキックがあったんだ、見たかったな。スコールズってキーパーだよね、キーパーだっけ、違うね。スコールズはキーパーではございません。皆さんにここでお知らせがあります。スコールズはキーパーではございません。大変申し訳ない、スコールズはキーパーではなかったです。間違ったアナウンスをしてしまった、申し訳ない。さあ、クバチが次の試合いませんが、まあ平塚さんがいるんでね、まあかなり戦力的にダウンはないかなという印象がござーす。だから、ディビジョンで出れない選手だから、J1 で使っちゃおう。OK、ロナウド。OK、ロナウド。ロナウド、本当に得点王ペースだな。リベラーに。おお、3点目。ハットトリック。わあ、4点目。すごい。4点取った。すごいな。サッカーで4点ってすごいんだろうな。野球で4点もすごいけどな。バスケで4点はしょぼいけどな。俺、中学校の時バスケ部だったんだけど、俺、あんまり試合出れてなくてね、あの、1試合の平均の得点で言うと、あの、1.2 ぐらいでした。1試合平均得点 1.2 でしたね、僕。いやー、嫌だったね。1.2。なんてことだと思ったよ。1.2 って、ほぼ試合、ほぼ何も決めれてないじゃないですか。怒ったもんね、自分に。何も決めれてないじゃないですか、俺つって。ごめん、俺に怒ったのは完全に嘘ですよ。嘘でした、ごめんなさい。リベラに1点。あらららららら。純情シェルビー。すごい名前の人がいたもんだ。あ、ええ。よし。爆撃機が1点決めて勝ちました。いや、なんか後半荒れるとか言ってたけど、普通に勝ってるな。5点差のままですね。うん。6位から下が全部得失点差でマイナスになるっていうのがすごいね。だからいかにここ2つが取ってるかってことなんですかね。どうなんだろうか。やっぱ結局ディフェンスなんだな。野球もサッカーも。守備さえしっかりしとけばもう本当に大丈夫だ。9月の3週ぐらいまで行きたいな、今日は。人気に注目。あ、もう大阪さんだもん。大阪さんなんだかんだ世界的に人気なのにちょっと地味っていう。でもいないとうちのチームは絶対守備力がかなり落ちるからな。誰が抜けたら一番でかいかって言われると多分大阪さんかもしれないな。まあロナウドも結構ねすごいけど、誰だろう、大阪さんじゃねえか、一番大打撃って。誰かが交通事故で死にましたっていう、なんか昔のパワプロみたいなことがあった時に一番傷つくのは大阪さんかもしれない。能力値が全部下がりましたっていうので。きついだろうなぁ。はい、オッケー。はい、しました。勝ってるね。順調だ。どうですか？はいはい、オッケーです。はい、オッケーです。オッケーです。OK です。さあ OK のまま、後半戦いきたいですね。あ、来た。17億、いらねえな。一回も借りたことねえな。はい、リストアップ終了と。よし、じゃあ今回はこの辺で終わりましょう。それではまた次回お楽しみに。さよなら、さよなら、さよなら。